んばんは、ミルトです。先日、主婦の夏休みということで、宮城に帰省をしました。その時の様子をシェアします。1歳、3歳の子連れでワンオペ新幹線ということもあり、早めに駅に向かい、近くの公園で朝日を浴びせ、遊ばせて疲れさせる作戦で行きました。スカイツリーを横目に車で向かいます。大宮駅までは主人が送ってくれたので、無事に予定通り公園で1時間ほど遊ばせてから新幹線に乗ることができました。すとくんこっち。こっちピーして。新幹線の切符も IC カードと連携させていたのでスイスイスイでした。3歳長男分の席も取っているので、長男のスイカも準備してあります。同じやつだった？同じのだねととっても嬉しそう。ワクワクが伝わってきます。ちょうど金沢に向かう新幹線輝きがいたので見学をしましょう。ホームにも人がたくさんいたのですが、今までお盆に帰るのは避けてきたので、こんなに混雑した大宮駅は初めてです。前回動画で紹介したものをフル活用。やっぱりパズルは使えます。1時間ほど過ごしたところでジュースを飲んでから次男は寝ました。ずーっと眠そうでぼーっとしていた次男。大泣きすることもなく寝てくれたので作戦成功。もうちょっと。迷路も1冊すべてやりました。耳でなぞるだけだったので帰りも使えそうです。一応タブレットに持参していたので YouTube でも見せようかなと思ったけれど YouTube を見ることもなくおもちゃで遊び、あとはお話をして過ごしました。最終的に抱っこ紐の紐で遊ぶという、子供は本当に遊びの天才ですね。無事にばあちゃんと合流。大きな問題もなく過ごすことができて、駅に着いた途端にどーっと疲れました。息子たちありがとう。七夕飾りもあって帰ってきたと心から安心しました。お昼は長男の希望でお寿司屋さんに行きました。新幹線が運んでくれて子供たちも大興奮。楽しいひとときでした。終始嬉しそうな長男。この笑顔を見て母も疲れが吹っ飛びました。翌日、お墓参りに行き、ご先祖様をお迎えに行きました。お盆に帰ってきたのが久しぶりすぎて、何をするか正直忘れていた部分もあるので、少しお盆の過ごし方をとってみました。次男はお墓に来るのは2回目。抱っこ紐を忘れてしまったので、私は何もできず戦力外でした。一体何しに来たんだか。お盆の詳しい説明は概要欄にもまとめておいたので、興味のある方は見てみてください。うちの地域はこうだよ、などある方はコメントで教えてください。宮城では13日の夕方にすっぽこ汁をお供えして先祖をお迎えします。15日の朝はずんだ餅をお供えするので、お餅屋さんは早朝営業。本当にありがたい。お疲れ様です。子供たちはお餅は食べられないので、こちらのおやきミックスを作りました。水と粉を混ぜて丸めて焼くだけなのでめちゃくちゃ簡単です。お餅はもちろん大好きなもちべい。5月に帰ってきた時ももちべい食べました。本当に美味しすぎるのです。お餅はもちべいしか勝たん。そして夏の BGM といえば甲子園。千葉に住んでいますが、
やっぱり東北を応援してしまう東北人です。今年こそ白川越えてほしい。おやきはというと、次男は食べたけれど、長男には不評でした。残念。花火で遊んでいる映像を見ながら、我が家で行っているお盆の過ごし方をまとめてみます。まず、玄関には盆提灯を吊るして、先祖が迷うことなく家に帰ってこられるようにしています。そして、仏壇の前には盆棚を設置し、御座を引いて仏具を飾っていきます。また、棚の上からは家で植えている野菜やほおずきを吊るしお供えしています。ほおずきは足元を照らす明かりとも言われています。野菜はこういったものをお供えする家が多いと思いますが、我が家はしていません。ちなみにきゅうりは馬、ナスは牛を表していて、浄土から現世へ帰ってくるときは早く帰ってこられるように足の速い馬、帰りは名残惜しんでゆっくり進むようにと牛と言われているそうです。実家のお盆はこのような感じですが、松島では松島灯竜会といって海に灯籠を流して玉しすめと供養を行っています。また16日には瑞岩寺で700年続くおせがき会が行われ、お経を唱えて先祖の冥福を祈る法要が行われているようです。また15日には人混みを避けるためにシークレットで花火も上がったようです。私は見れませんでしたが、地元の駅にも浴衣姿の可愛い子たちがたくさんいて、夏を感じました。夏の慶応寺といえば、ブルーインパルス飛行が見られる松島基地航空祭も有名です。私はまだ行ったことはありませんが、何度か行っている姉は迫力がすごいと言っていました。東北六根祭が秋田で行われた時にも行ったことがあるのですが、その時にブルーインパルスが来て大興奮したのを思い出しました。空で見ただけでもあれだけの圧巻さなので、近くで見たらなおのこと迫力があるのだろうなと思うと、将来兄弟を連れて行きたいなと思っています。コロナの影響で今年は抽選だったようです。観光地松島はさすがですよね。でも大崎市も夏の楽しみありますよ。こちら三本木のひまわり畑です。春は菜の花、夏はひまわりが42万本咲き誇ります。今年はもう終わりかけで行ってしまったので、みんな下を向いていますが、今まで見てきたひまわりは太陽に凛と向かって咲いていて、いつも勇気をもらっていました。こちらの場所は三本木なのですが、車かバスで行く必要があります。興味のある方は行き方調べてみてください。大崎市の名所です。最後におまけです。こちらは我が家の田んぼです。田植えが終わってからもう3ヶ月経ちましたが、順調に稲穂が育っています。この緑の稲穂がどんどん黄金色になってお米になります。米農家の一日という動画も撮ってみたので、ぜひそちらもご覧になってくださいね。それでは本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。